国破れて山があり、城繁盛して草木深し、時に感じては花にも涙を注ぎ、別れを恨んでは鳥にも心を驚かす。放火三月に連なり、箇所板金にあたる。白刀書けばさらに短く、すべて真に絶えざらぬと欲す。国破山河在，春春草木深，感时花溅泪，树别鸟惊心。烽火连三月，家书抵泛尽，白头搔更短，婚育不生簪。陶工、丘に登って老いと病と孤独を打ち嘆いている、陶工晩年の作品です。風、急に天高くして炎症を悲し、渚清く砂白くして鳥飛び巡る。無辺の落木少々としてくれ、婦人の兆候こんこんとしてきたり、万里飛周常に核となる。百年旅を一人大に登る。観覧花原恨む搬送の便、老頭新たにとどむ濁手の灰。风起天高猿啸白，渚清沙白鸟飞鸿，无边落木萧萧下，不尽长江滚滚来。万里悲秋常作客，百年多病独登台。艰难楚恨繁霜鬓，潦倒新停浊酒杯。続いては徒歩が生徒の騒動に、住まいした時にお客様、客の来訪を喜んだ作品です。各位たる、社南社北皆春水、ただ見る文王の日、日日来たる。家計かつて格によりて払わず、訪問今初めて君がために開く。万村一遠くして剣に泣く、村主家貧しゅうしてただ窮敗。あえて林王と相対してのまま、利を隔てて呼び取りて余灰を尽くさ。涉南涉北皆春深，但见群鸥日日来。花尽不曾缘客扫，蓬门今始为君开。寒松石园
古今内终究家贫，只旧陪。肯与邻翁相对饮，隔离呼取尽余悲。続いては徒歩が生徒にいた頃に桑田清浄を嘆いて諸葛孔明に思いを馳せる作品です。灯籠。花は香炉に近くして確信を痛まし、万法多難ここに通りんす。金鉱の就職は天地に来たり、玉類の噴は古今に変ず。北極の朝廷ついに改まらず、青山の高騰相犯すことなかれ。哀れむべし公主もまた病に祀らん。日をいささか両母銀をなす。花尽高楼伤客行，晚芳多难此东篱。君将春色来天地，雨来浮云变古今。北极朝廷终不改，西山寇盗莫相亲。可怜后主还祠庙，日暮寥离两府吟。続いては徒歩が生徒による諸葛孔明の病に詣でて諸葛孔明に対する考えを述べた作品。食傷。上昇の指導いずれのところにか尋ね、金環城外白心し海に鋭ずる壁層はおのずから就職。葉を隔つる氷は虚しく氷。三個頻繁なり天下の計領庁開催す老心の心。死をいらしていまだ片ざるに見まし、とこしえに英雄をして涙金に満たし。丞相祠堂何处寻？锦官城外柏森森。应接碧草紫春色，隔叶黄鹂空好音。三顾平凡天下计，两朝开济老臣心。出师未捷身先死，